こんばんは。自分の寝言で起こされる広瀬文也です。今日はまたリクエストいただきましたのでやっていきます。寝言でカロン。たった一つの星が空から落ちて、このまま夜に溶けてしまいそうだった。最後に起きているような音もしない長い夜だった。果たしのまま飛び出たベランダで見上げた空に両手を伸ばした。はい、寝言デカロンでした。この曲素晴らしいところがですね、ほとんど C、G、この2つのコードがメインで、丸々1曲弾けるというところになってます。もう超初心者でも歌えますね。で、なんでこの曲がいいかっていうと、やっぱりメロディーが素晴らしいからだと素晴らしいからだということになってます。もしよかったらコピーしてみてください。それじゃあまた明日、バイバイ。